全方位抜かりなくってよ、仕様の鏡。運が覚醒する金運上昇チャンネルの高見です。金運上昇チャンネルの LINE アットができました。金運が上がる6つの特典をプレゼントしています。詳しくは概要欄をチェックしてくださいね。7月20日にいつもの美の日よりもさらに財運パワーの強い土の富の日がやってきます。美の日は金運上昇チャンネルの中でも宝くじの当選や臨時収入のご報告がとっても多い吉日です。蛇さんを見た後に金運が上がったというご報告も多くて、本当に財運、金運の吉日だと感じるんですね。今日はさらにパワーアップした土の富の日に金運がアップする金運アップアクションをお話ししたいと思います。最初に友人様とつながり場を清めるティン社の音で始めていきましょう。それでは早速行ってみましょう。土の富はどういう財運パワーがアップしているのかをまずはお話していこうと思います。実感十二支の実感は五行説と陰陽論が融合されてできているんですね。土の土は五行の木火土金水の土、土にあたります。五行説では土は金を生むと考えられています。そのため土の富の日は財運アップの実の日に金を生む土の土が一緒になった金運パワーの一段と強い日と言われています。そして美の日は財運と関わりが深く、お金に関すること、口座開設や貯金、お買い物、宝くじの購入、投資などにいいと言われている日で、弁財天様の眷属が白蛇であることから、弁財天様に参拝に行くと蛇が直接願い事を弁財天様に伝えてくれるので、財運に関する願いが叶うと言われている吉日なんですね。貯める力が強く、開運アクションをすることで臨時収入など金運にご利益のある美の日に金を生み出すパワーが強まる土の土、この2つがガッチャンコした金運ファン、金運を上げたいなっていう方には外せない吉日が土の富の日なんです。ご縁のある弁財天様への参拝がいいとされている日なんですが、今回の土の富の日の日の吉凶を見ていくと、参拝ご祈祷は吉ポイント2倍となりますので、弁財天様への参拝はとてもいい日です。宝くじの高額当選者にも弁財天様を普段から信仰されていた方は多いですので、金運を上げたい方にはおすすめの金運アップアクションです。ご祈祷していくのも吉となる日ですので、神様とよりつながりたい場合はとてもいいですね。そして神社の中に銭洗いできる神社がありますので、その場合は土の富の日に銭洗いをしてお清めをすると、お金についている金運を下げる悪さをする金毒を洗い流し清められますので、こちらもおすすめの金運アップアクションになります。ちょっとその日は行くのは難しいなっていう場合は、神様が守る福岡県大島という島にある弁財天社のリモート参拝動画がありますので、リモート参拝動画もおすすめです。貯金やお買い物、口座開設にいいと言われている美の日なんですが、20日はどれもあまりいい日ではないんですね。金運アップアクションとビジネスをされている方は、稼ぐことや営業などお金を生み出す行為は吉ポイント2倍となってくれる日です。ビジネスされている方は、積極的に人と会ったり営業するのはいい日となります。金運アップアクションも吉ポイント2倍となる日ですので、金運アップアクションの一つでもある参拝をすると吉がダブルで溜まりますし、銭洗いもできるとトリプルで溜まって財運アップにめちゃくちゃいい日ですね。ご自宅での小銭洗いももちろん吉ポイント2倍となるのでおすすめです。そしてこの日は普段より3倍強いエネルギーが流れる黒金の日なんですね。土の富の日で財運アップのパワーも上がっていますが、さらに宇宙からのエネルギーも濃い日なので、ちっちゃいアクションでもいつも以上にパワフルになります。せっかくですので財運の種をまきたいですね。前歴でも運気を見て金運アップアクションを探っていきましょう。この日の前歴は金218、白い鏡、赤い月、音中。白い鏡は清潔であったり秩序があること、整っていることを好む紋章で、赤い月も古いものを洗い流し流れを変え新しい流れへと変えていく紋章です。どちらも綺麗なことを好むんですね。白い鏡ですので、ここでもやっぱり神社の参拝はすごく合っているんですね。一押しは参拝、その次に小銭やお札洗いがいいと思います。白い鏡や
礼儀や服装などを整えることで衣食住に関するお金が回る紋章なので、身だしなみを整えることやクリーニング、お洗濯など運気アップにつながります。赤い月は浄化を意味するので、洗ってきれいにするのもものすごく合っているんですね。小銭洗いは前歴でも運気アップになる日なんです。他にももしあざーすしたーみたいな挨拶の方はあまりいなさそうですが、立ち止まってニコッと笑っておはようございますって丁寧に挨拶するだけでも白い鏡の運気を取り入れられていいですね。普段スーツ着用の方は新しいシャツを買うのもいいですし、ちょっと高級なハンカチを買うのも、見ながら波動が上がって上質なものを持つことでセルフイメージが上がると自然と金運も上がり、さらにこの日の運気アップアクションができるのでとってもおすすめです。メイク道具なんかもお気に入りのものがあるとグッと波動が上がりますから、そろそろ買わなくちゃと思ってる方にとっては鏡を買うのもいいと思います。 LED ライトがついていて細部まで確認できる鏡、三面鏡になっていてあらゆる角度の私を確認できる全方位抜かりなくってよ仕様の鏡、拡大鏡でナノサイズの毛穴まで漏れなくシャットアウトできる鏡、アナ水の気分アゲアゲになる鏡、ジルスチュアートのお姫様気分になる鏡、やっぱり大人の私にはシャネルかななんて鏡を買う予定がある方にはおすすめです。手持ちの鏡をふきふきして磨くだけでも運気アップになります。メンズだったら鼻毛のチェックや、今の時期は8-4みたいな匂いをシャットアウトするのもおすすめです。時間がない方はチョコレートを食べると金運を下げる悪さをする権毒を流せますので、チョコレートを食べて一休みするのもいいですね。今の時期は暑いのでチョコレートアイスなんかも涼しくなっていいですね。というわけで、財運パワーがアップしている土の富の日にエネルギーが3倍濃い強運の黒金が重なったちっちゃいアクションも大きなパワーになる熱い運気の日です。おすすめのアクションは1番目は何といっても弁財天様への参拝です。続いて小銭洗い、お札のお清め、こちらもマヤ歴でも通所でも土の富的に金運アップになるアクションです。断然おすすめなのがこの2つなんですが、他にもお洗濯やクリーニング、そしてシャツやハンカチを新調する、鏡を新調する、持っている鏡を磨く、最後にチョコを食べる、どれも金運アップアクションとなりますので、お好きなもの、取り入れやすいものをぜひ取り入れてみてくださいね。小さなアクションで大きな金運アップができる日です。今日の動画がいいなと思ったらグッドボタン、そしてチャンネル登録をお願いします。最後に邪気を払い波動を上げる鈴の音でお別れをしましょう。それでは明日の動画でお会いしましょう。